ほのか、どうしたの？具合でも悪いの？暑さが…もう我慢できないよ。え？この間まで夏って楽しいって言ってたじゃない。我慢できる暑さと我慢できない暑さがあるよ。やっぱりモノカはそう言ってくれると思ってたわ。モノには限度ってのがあるのよ。はあ、暑。おお、君たちは夏にも冬にも弱いんやな。練習をする前からこの調子では先が思いやられます。午前中ならそんなに暑くないかなって思ったんだけど、困ったわね。真夏日続きやもんな。今日だけは練習お休みにしちゃう？え？練習を？賛成。今日くらいいいでしょう。こんな暑いのに練習なんてできないわ。それはダメだよ。絶対ダメ。暑いから練習もできないんやない？それはそれ、練習は練習だよ。暑くても練習はやるの。ほのか、裏切ったわね。ほのかは暑くて我慢できない割に練習はしたいんだ。わかる、別腹ってやつだにゃ。そうだよね。小鳥もケーキ食べてお腹いっぱいって思っても、やっぱりその後マカロンも食べようかなってなるの。何の話ですか？ニコちゃんも一緒に行こうよ。みんなで行ってきてよ。ニコはここで待ってるから。だらしないですね。手を貸しますから、ニコもちゃんと立ってください。ああ、無理です。園田さん、手を強く引いたら痛いです。な、変な声出してもダメですよ。そうだ、暑いんなら水着着ちゃえば。え？水着を着て練習するの？そしたら遊んでる感じになるし、ちょっと楽しくないかにゃ。私はパス。恥ずかしすぎでしょ。じゃあ練習をちゃんと頑張った人だけプールに行くっていうのはどう？プール、やったー。練習の後はプールか。夏って感じでいいね。楽しみだな。じゃあ望みの案にしましょうか。練習しない人は連れて行かないから、ちゃんと練習するようにね。うちらはプールに行けるけど、ニコっちはきっと行けないんやろうな。ニコちゃんだけプールに行けないの？かわいそう。すいません、ニコはもういつでも練習始められるんですけど、皆さん早くスタート位置に移動してくれませんか？ニコちゃん、プール行きたいんだね。まったく。でもこれで今日もしっかり練習できそうですね。うん、みんなで頑張って練習してプールに行こうね。暑い、プールだー、暑いの楽しい。練習前はあんなにぐったりしてたのにすっかりはしゃいじゃって。うん、プールでは真夏の暑さがスパイスになるのよ。ごめんニコ、よくわからないわ。プールのおかげで練習もはかどってよかったですね。わあ、え、かよちん、その水着似合ってる。あ、恥ずかしいよ、りんちゃんってば。二人はいつも仲いいな。小鳥はあっちのプールがいいな。じゃあ一緒に行こう。うちはあっちに行ってみよっと。のぞみちゃん、りんもついていく。私は休憩しようかな。着いたばっかなのに休憩なんかさせないわよ。ほらほら早く。引っ張らないでよ。みんな張り切っていますね。私も頑張らなくては。私はどこに行こうかな。ワクワク夏を満喫できそうね。